皆さん、こんにちは。よしえです。今日もポッドキャストを聞いてくれてありがとうございます。元気ですか？今日は食べ物を含んだ面白い慣用句を5つ紹介したいと思います。慣用句っていうのは2つ以上の単語が合わさって何か違う意味のフレーズになっているもののことを言います。はい。今日紹介する慣用句は、どれもね、単語自体は簡単なんだけど、意味を想像するのがちょっと難しい、面白い慣用句です。ぜひ皆さんもどういう意味かなって想像しながら聞いてもらえると嬉しいです。例文もね、紹介するので、皆さんが日常生活で使ってくれるといいなぁと思いながら紹介しますね。はい。では、まず一つ目。朝飯前。朝飯前。はい。朝飯というのは朝ごはんのことですね。朝食です。はい。朝ごはんの前。さあ、どういう意味でしょうか？はい。これは、朝ごはんの前に終わらせられるような簡単なこと。短い時間で終わるような簡単なこと。お腹が空いていてもできるような簡単なこと。という意味です。はい。これはね、別に時間は関係なくて、簡単なことという意味だったら、どういう文脈でも使えます。例文を紹介しますね。佐藤さん、この仕事をちょっとやってもらえる？ああ、こんなの朝飯前ですよ。とか、この問題解ける？私には難しいんだけど。いやー、こんなの朝飯前だよ。簡単簡単。みたいな感じですね。はい。じゃあ次の慣用句は、油を売る。油を売る。さあ、油は知っていますか？オイルですね。オイルを売る。どういう意味でしょうか？これは、無駄話をして、やらないといけないことをサボるという意味ですね。はい。先に例文を紹介します。もう、そんなところで油を売ってないで、早く宿題を終わらせなさい。とか、学校から帰ってくるときは油を売らずにすぐに帰ってくること。とかですね。はい。これはね、語源、もともとどうしてこういう風に言うようになったかというと、江戸時代に油を売る、商人、油を売っている人がいて、その人が、油を入れ物に、お客さんの入れ物に移したら、油ってなかなか切れないじゃないですか。水みたいに切れずに、こうやって垂れて。で、それを待っている間に、世間話、お客さんとその売っている人で、話をして、その時間を待っていたということが、語源と言われています。だからね、いろんな場所で、だらだら話をして、無駄な話をして、なんか仕事をサボっているとか、やらないといけないことを後回しにしていることを油を売ると言います。はい。ぜひ使ってみてください。はい。次の慣用句を紹介します。次は、うなぎ登りです。うなぎ登り。はい。うなぎって知っていますか？うなぎは、ここに写真出しておくんですけど、
日本でよく食べられている魚ですね。はい。細長いやつです。で、うなぎ登りなので、そのうなぎが登っていくような感じのイメージです。で、うなぎってね、こう掴むと、ニョロニョロニョロって上に上がっていくんですよ。で、そういう感じで、数字、データとかが急に上がることをうなぎ登りと言います。はい。例文を紹介しますね。今月の売り上げがうなぎ登りだよ。秋になったから観光客が増えたんだね。とか。私の会社の利益は今年うなぎ登りです。とか。こういう風に使います。はい。イメージができますか？こういう風にね、もうすごい勢いで上がっていくことですね。はい。では、次は、サバを読む。サバを読む。サバ読みと言ったりもします。はい。サバという魚を知っていますか？はい。日本でね、よく食べられているサバというお魚があるんですが、まあこれをね、どういう風に使うかというと、あの芸能人、本当は30歳だったのに、25歳って言ってたらしい。年齢のサバを読んでたんだね。はい。年齢のサバ読みをしていたんだね。みたいな感じで使います。はい。これはね、数をごまかすこと。数をごまかして適当にこう上の数字を言ったり、下の数字を言ったりすることを言います。はい。これはもともとサバっていうのはとても腐りやすい魚で、昔はもう早く売ってしまいたくて、で、本当は10匹買うよって言われたのに、もう適当にね、12匹とか15匹とかを、売っていたことから、サバを読む。そういう意味で使われています。じゃあ他の例文を紹介しますね。会社の売り上げをサバ読みしていたらしい。実はもっと利益が少なかったみたいだよ。とか。こういうふうに使います。はい。お母さんに、テストの点がバレたくないから適当にサバを読んで高めに言っちゃったよ。本当はね、50点しかなかったのに70点だったって言っちゃったみたいな感じですね。はい。どうでしたか？どれも結構日本ではよく使われています。こういう慣用句ってとっても面白いですよね。すごく文化が現れているような気がします。どれもやっぱり日本にすごく関係する言葉が含まれていると思います。ぜひ皆さんも日常生活で使ってみてくださいね。では今日の動画がいいねと思った方はぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。そして私は Patreon というフォーマットでメンバーシップを行っています。そこではボキャブラリーリストとかトランスクリプトを皆さんに、配信していて、またメンバーオンリーのビデオとかもね出しているので、ぜひチェックして私をサポートしてもらえるととっても嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。